それじゃあ、です。今日のこの動画では、肋骨の硬さの原因になり得る筋肉っていうのを解説していきます。まず、結論から言うとですね、肋骨にひっついてる筋肉全部っていうのが、硬さの原因になり得ます。めちゃくちゃ簡潔ですよね。そう、肋骨に付着する筋肉って、もうすべての筋肉がその硬さになりがちなんですよね。そして、肋骨っていうのは非常に広いです。上から下を見ていったら、肋骨1番から12番、間違えましたね。12番まであるわけですよ。縦の方向にすごく長いですね。1番から12番まである。そして、横っていうのも非常に幅広いわけなんですよね。この広さにあるんだから、それだけ筋肉っていうのも分布があります。ということは、それだけ肋骨に付着する筋肉が多い。ということは、その原因になり得る筋肉っても非常に多いわけなんです。では、まずね、前側の方から見ていこうと思います。まず、肋骨の下の方ですね。このあたりには、腹筋が付着しています。腹筋が付着していますよと。この溝落ちとかね、この肋骨の下の方ですよ。この辺に腹筋がいっぱい付着をしています。ちなみに、このあたり、溝落ち周りの硬さとか解剖学っていうのは別の動画でね、詳しくお話をしていますので、その個別の筋肉っていうのはそちらの動画を参考にしてみてください。そうなんですよ。この溝落ちの周りとか、肋骨の下側ですね。この辺には主に腹筋群が付着をしています。ここにもね、腹筋がありますね。そう、下側には腹筋があるんです。そしてですね、腹筋だけではなくて、この奥には呼吸の筋肉があるわけですね。この奥には横隔膜があります。横隔膜ね。横隔膜っていうのも肋骨に付着してるんだから、もちろん呼吸ね、大事な筋肉ですよね。そこが、こう、機能不全を起こしたり、硬くなると、もちろん肋骨の硬さにもなり得るわけです。これが肋骨の下とか奥に付着してる筋肉ですね。それ以外も、もっと、この肋骨の間にも筋肉があるわけです。その肋骨の間にある筋肉って何でしょう？これを、肋間筋と言います。肋間筋ね、肋間筋も細かく見ていくと3つの層に分かれているんですよ。肋間筋って3つあるんですが、今日はね、その3つは全部解説しませんが、とにかく、これ、肋骨の間にあるんだから、ここが硬くなったら、そりゃ、肋骨の硬さにもなるよねっていうところです。もうこれだけ見るだけでも非常に幅広いですね。この肋間筋っていうのは、1番から12番の間の全てにあるんだし、肋骨でもまた横にね、広いですから、肋間筋幅広く分布をしています。じゃあそこ硬くなったらまた硬くなるよね。その局所が硬くなるよねっていうこともあり得るわけなんです。で、最初の方に言うの忘れたんですが、肋骨って縦にも長いし、横にも長いって言ったじゃないですか。で、肋骨ってのは前と後ろにも長いんですよ。奥行きっていうのがあるので、そういったことで見ていくと、こう3次元で肋骨を見るようになって、ああ、じゃあここが硬いんだっていう推測もできると思います。肋骨を平面じゃなくて3次元で見るっていう考え方もいいと思います。はい。ちょっとね、話題がそれましたが、今まで肋間筋って言ってきましたね。で、肋骨に付着する筋肉ってもちろんこれだけではないわけなんですよ。今までは体幹の筋肉とか呼吸の筋肉を言ってきましたが、それ以外の、こう、部類の筋肉って、肋骨にひっついてるんですよ。例えば、これ。今、青で塗ったとこと、黄色で塗ったとこなんですね。この二つの筋肉は、メインの呼吸の筋肉ではありません。肋骨にひっついてるんで、呼吸もアシストするんですが、メインはそっちじゃない。青の筋肉の方を、小胸筋と言います。小胸筋で、黄色の方を前鋸筋と言います。小胸筋と前鋸筋ね。この二つの筋肉っていうのは肩甲骨にも付着をしていますので、これを肩甲体の筋肉って言うんですね。まあ平たく言えば肩甲骨の筋肉なんですよ。そう。肩甲骨を動かす筋肉も肋骨にひっついているんですよ。つまり、ここが硬くなれば肋骨の硬さの原因になり得るわけですね。ね、これ今日繰り返しになってるんですが、肋骨は縦にも広いし、横にも広いし、奥行き的な意味でも広いんですよ。だから、ここが硬くなれば、上の方とか横の方が硬くなれば、もちろん、このエリアっていうのは肋骨は硬い、ね。そういう原因になり得るわけですよ。だから、こういった幅広い分野で、肋骨に付着している筋肉っていうのを理解していったら、ただ単に肋骨が硬いと終わらせるんじゃなくて、じゃあ、どの部位が硬いんだ、どのレベルが硬いんだっていうのも理解して、解剖学を理解していったら、肋骨の動きとか呼吸の運動っていうのも理解が深まると思います。これが、
小胸筋と前胸筋ね、肩甲体の筋肉、肩甲体の筋肉以外にも肋骨とか、あとはね、胸骨にも付着をしているんです。例えばこれ、さっき小胸筋っていうのが出てきました。小胸筋っていうのがあれば大胸筋っていうのがあります。はい、大胸筋です。大胸筋っていうのは一部肋軟骨っていう、まあ肋骨ですね、肋骨にも付着するし、胸骨に付着しているんです。これも結構幅広い筋肉なんですよね。ここ硬くなりました。今白で塗ったところですね、今ピンクで書いてあるとこね、ここ硬くなったら、まあね、肋骨の運動硬くなるということはありえますよね。こんな感じでいろんな筋肉を勉強していったら、肋骨の硬さの原因っていうのも探りやすくなっていくと思います。例えばですね、肋骨の筋肉って見たら、どうしてもこう肋骨単体で見ることが多いんですね。例えば肋間筋とかね、これは肋骨だけにひっついてるやつが、肋骨と肋骨の間にあるから肋間筋っていうのは分かりますよね。だけどですね、例えば大胸筋みたいに肩の筋肉なんだけど、付着部が肋骨だと、胸骨だと。例えば小胸筋で言うと、付着部肩甲骨なんだけど、またもう一個の付着部は肋骨なんだと。だから肩の筋肉、肩甲骨の筋肉って分けずに、じゃあ肋骨に付着する筋肉は全部で何個あるのかと、肋骨ってどれぐらいの筋肉が付着してるんだっていう肋骨基準で考えていったら、肋骨の硬さがまた理解が深まると思います。ちょっとね、また脱線しちゃいました。今度は後ろ側行きましょう。後ろ側にも肋骨に付着する筋肉いっぱいあるんです。例えばこれ、この筋肉、腰方形筋と言います。腰方形筋、僕の動画ではすごく登場回数が多いです。これ12肋骨っていうところにひっついています。あ、ちなみに今見えてるここの部分、肋間筋ですからね。肋間筋もちろん後ろの方にも分布をしてますし、横の方にも分布をしていますね。肋骨を3次元、立体的に見るとまたね、新しい、こう世界が見えてくるっていうのはこういうことなんですね。で、肋骨に付着する筋肉もっとあります。今黄色で塗ったとこを肋骨挙筋と言います。肋骨挙筋ね、肋骨を挙上させる筋肉、なるほどね、納得ですよと。そんで脊柱起立筋の中にも肋骨に付着する筋肉があるんですよ。長いので起立筋とね、省略をします。脊柱起立筋もこれまたね、縦ですごく幅広い筋肉なんですね。ちなみに下の方、真ん中の方っていうのが肋骨に付着しています。脊柱起立筋なので体幹を伸展させるんですが、肋骨にも付着をしてるんで、ここが硬くなったら肋骨の硬さになり得るし、呼吸の硬さっていうのもなり得るわけなんです。で、ここにも何かありますね。この筋肉を下広挙筋と言います。下広挙筋ですか。これも肋骨にひっついてるわけなんですよ。これだけ見るだけでも、後ろ側にね、めちゃくちゃ多く、肋骨に付着している筋肉がありますよね。これもちろん上の方に行ったら、脊柱起立筋の上の方っていうのも肋骨に付着をしています。これがですね、背面にある肋骨に付着する筋肉たちなんですよね。で、肋骨に付着する筋肉、肋骨に関わる部位ってこれだけではないんですよ。前半の方ではお腹の筋肉ね、腹筋とか横隔膜とか、あと呼吸の筋、肋間筋とか、あとは肩甲骨に付着する筋肉もね、関連してるって言いましたね。はい、今度は首の筋肉で肋骨に付着する筋肉っていうのもあるんです。例えばこの3つの筋肉です。この3つの筋肉、まあ1つのグループとして扱われることが多いです。これを斜角筋と言います。斜角筋ね、これは斜角筋の前部繊維、中部繊維、後部繊維というやつです。前斜角筋、中斜角筋、後斜角筋って言ったりしますね。前斜角筋、中斜角筋っていうのは第一肋骨に付着をしています。後斜角筋っていうのは第二肋骨に付着をしているんですね。つまり斜角筋が収縮したら肋骨を引き上げるので、呼吸の筋肉っていうのもなるんですよね。はい、さっきまでは前とか後ろの筋肉を言ってきましたが、今度はね、上の筋肉なんですよね。ということは、首の筋肉が硬くなれば、呼吸の硬さ、肋骨の硬さっていうにもつながるわけなんです。でですね、まあもう一個付け加えるとしたら、こんな感じで走ってる筋肉があります。この筋肉長いんでもう書きませんよ。この筋肉を胸鎖乳突筋っていうんですね。胸骨と鎖骨と、まあ、頭部をつないでるんですね。鎖骨にひっついてます、胸骨にひっついてます、
この胸骨って肋骨の中継地点になってるんで、胸骨の動きが硬くなったら、また肋骨の動きの硬さになり得るわけなんですね。これはさっき言った大胸筋の例でね、言えると思いますね。大胸筋がここにあります。大胸筋の繊維の一部が胸骨とか肋軟骨にひっついています。ということは、ここが硬くなったら肋骨の硬さになり得るんです。これが胸鎖乳突筋でも同じことが言えるだろうと。ね、胸骨と鎖骨にひっついてるんだから。胸骨は肋骨とつながっている。ということは、ここ硬いと、またこのあたりの肋骨の硬さにもなり得ることなんですね。のね、こんだけ見ていったら、ただ単に一言、肋骨が硬いよねっていうことが、すごくなんかこう、もっと奥深いんだなっていう言葉に聞こえてきますよね。腹筋が硬くなれば肋骨硬くなる。呼吸の筋肉硬くなったら肋骨硬くなる。胸とか肩甲骨の筋肉、体幹の筋肉、後ろの筋肉、首の筋肉、いろんな筋肉が肋骨に付着をしているんですね。こういった広い視点で肋骨っていうのを見ていったら、またね、今度は首を解析するとき、体幹を解析するときとか、背中を解析するときにも、いろんなアイディアになるんじゃないかと思います。そして僕は東京に定期的に出張の施術に行っております。僕の解剖学の見方が面白くて、こういうこともっと良くしたい、改善したい、施術を受けてみたいと興味がおありの方は、概要欄にホームページのリンクと東京出張用の LINE 公式アカウントを貼っていますので、そちらからお問い合わせを申し込みください。もしよければこの動画は高評価、コメント、チャンネル登録をよろしくお願いします。以上です。ありがとうございました。